ゆっくりしていってね。バンダイ生き物大図鑑カブトムシ、その後。どうも皆さんこんにちは、秋です。さらにグレードアップを続ける生き物大図鑑です。回を重ねるごとに改良され、お見事としか言いようがありません。ラインナップ&アンボクシングー。サタンオオカブト。キッズに人気です。ケンタウルスオオカブト。アフリカ最大級。ヤマトカブトムシ赤褐色。改めバージョン。ビルマニクス。五本ツノカブトの仲間です。大黒コガネ。最大級フンコロガシ。ゴライアスオリエンタリス。巨大なコガネムシ。以上全6種類。サタンオオカブト。昆虫高校注目。コガネムシかカブトムシアか。体長60から115ミリ。南米ボリビアに生息。ネプチューンオオカブトは禁煙種らしいです。キッズ受けしそうなフォルムですね。かっこいい体を。足は軟質素材のポリプロピレン樹脂を使用。特徴的な短い布節を再現しています。可動部、材質などさらに改良されています。毛の表現以外は完璧ですね。ケンタウルスオオカブト。アフリカ大陸に住む唯一の大型のカブトムシ属。昆虫高校注目コガネムシかカブトムシアか。体長40から90ミリ。そこまで大きくないよ。アフリカでは最大のカブトムシです。胸郭の基部にある2対の突起が特徴的です。フィグアは茶色の塗装がのっぺりしてるんですが、個体差でしょうか。もう少し色味を足したい気分です。ビルマニクスビルマ5本ツノカブト。昆虫高校注目コガネムシかカブトムシアか。大ミャンマーに生息する5本ツノカブトの仲間。ウサギみたいな耳があるよ。かわいいね。体長45から60ミリ。フィグアは80ミリ、15箇所稼働します。ちなみに胴体部分の造形は、ヤマトカブトの有用です。パゴスネロンガガボラカを差し替えパターン。ヤマトカブトムシ赤褐色。改めバージョン。昆虫高校注目コガネムシかカブトムシアか。日本の本州、四国、九州に分布、沖縄にも亜種がいるそうです。4段のヤマトカブトムシ界の色変えバージョンですが、褐色塗装が施されています。フィグアは100ミリ14箇所稼働。副節もリアル、関節のボールジョイントなどの設計も、回を重ねるごとに改良されています。簡素化してしかもがっちりホールドされます。格子は完全別売りにすることでコスト調整。今回のヤマトカブト、ケンタウルス、ビルマニクスの3種は、胸部の差し替えバリエーションで、胴体は同じ金型です。3D スキャンのはずですが、どのカブトムシをスキャンしたんでしょうか。アフリカと日本のカブトが同型というのも下せませんが、同じアイテムを進化させることで、飽きさせずに購買層にアピール。巧みな販売戦略。しかしクオリティが高いので、文句が言えませんね。商売上手。大黒コガネ。昆虫高校注目コガネムシか大黒コガネアか。体長20から32ミリ。日本最大の糞虫です。糞転がしの仲間。日本、朝鮮、中国に生息します。マニアックな生き物のフィグアかは嬉しいです。裏側から見るとちょっとキモいよ。これも 3D スキャンなんですかね。大黒コガネは、ソータさんより以前から発売されています。エンシフェル、大虹大黒コガネ。こちらは 3D スキャンではなく、匠の技による原型制作です。バンダイはアクションフィグアでマウント取ってきますが、ソータさんの実物大シリーズもなかなかのクオリティです。匠の造形だお。ゴライアスオリエンタリス。今回のレア枠です。昆虫高校注目コガネムシかハナムグリアか。体長50から100ミリくらい。アフリカでは最も大きいコガネムシです。大津のハナムグリの亜種、ほぼ同じ形状ですが、全身の模様が異なります。アフリカではカブトムシよりもコガネムシの方が超巨大化するらしいです。レア枠のためか、格子も付属で得した気分です。このクオリティは、世界水準で見ても、トップクオリティのフィグアなのではないでしょうか。ふわふわフロッキー。さてウプ主は、以前から試してみたかったことなんですが、フロッキー素材で、毛のふさふざした感じを、表現できないですかね、と思って試しにやってみます。接着は、貼って剥がせるセメダインですが、水性のノリとか、ゴム系のボンドでもいいかと思います。ただ、木工用ボンドだとボディに癒着してしまいそうです。くっついちゃうよ。ご注意ください。ふりかけご飯。毛みたい。なんかそれっぽくないですか。お尻の方にも足してみよう。はみ出したボンドは、激落ちくんで拭き取ります。激落ち。適度にツヤも出てよかったりして。
今回はお試しですが、使いどころによって色合いなど調整したら良さげではないですかね。何か素材やアイデアなどありましたら教えてください。ご視聴ありがとうございました。